ージェント、エドモンドによって送信された SCP-856-JP 内の画像。アイテム番号、SCP-856-JP。オブジェクトクラス、ユークリッド。特別収容プロトコル。現在、SCP-856-JP への侵入経路の捜索は、3名のエージェントによって行われています。研究スタッフは SCP-856-JP 空間班と SCP-856-JP 通信班の2チームに分かれて、それぞれの業務を行ってください。異空間班のスタッフ長にはヨウノ博士、通信班のスタッフ長にはペインハイル博士が割り当てられます。また、エージェント、ベルナドットの所持していた携帯電話をオブジェクトに認定する議論はペインハイル博士を議長に置いた上でサイト、76の第5会議室にて行ってください。SCP-856-JP 空間班は SCP-856-JP に関する報告をする際、エージェント、エドモンドからの定期報告をもとにそれらを行ってください。エージェント、エドモンドの救出作戦は凍結されました。現在、エージェント、エドモンドは公式の記録では死亡したことになっており、遺族関係者などには隠蔽工作を行ってください。説明。SCP-856-JP の全貌は正確には判明していません。SCP-856-JP は、20年3月日、AM11 時34分にエージェント、エドモンドが失踪した事件をきっかけにその存在が明らかとなりました。当時、エージェント、エドモンドは、エージェント、ベルナドットと共に、県、市の、山の森林部で SCP オブジェクトと思われる実態、現在の SCP-JP、が発見されたという報告を受け、その現地調査のために出動していました。その後、エージェント、ベルナドットが SCP オブジェクトを発見し捕獲、その連絡をエージェント、エドモンドが行おうとした際に当人が失踪しました。当初、SCP-JP の影響による被害を受けた結果、山内で負傷したのではないかという見解のもと、現地の警察と協力した捜索活動が行われましたが、その10日後にエージェント、エドモンドからエージェント、ベルナドットの携帯電話に連絡が来たため、現状の把握が可能になりました。現在、SCP-856-JP に関する最も有力であると思われる見解が2つ存在します。1つ目は SCP-856-JP は植物以外の生物が一切存在しない人類が現在生活している世界とほぼ同様の地形、大気、建造物などを有していると思われる異空間であるという説。2つ目は SCP-856-JP に関する情報の交換が行われた通信そのものがオブジェクトであるという説がそれに該当します。そのため、財団上層部により SCP-856-JP 空間班と SCP-856-JP 通信班という2つの研究チームが設立され、現在これらのチームによってオブジェクトに関する議論が継続されています。この報告書は SCP-856-JP 空間班の担当であるため、SCP-856-JP 外空間であるという説を肯定した上での概要を記載します。SCP-856-JP 通信班の報告書はペインハイル博士の許可を得た上で閲覧してください。エージェント、エドモンドの報告から、SCP-856-JP は地球と同様の面積と環境、大陸、海洋を有していると予想されます。また、世界各国の現在の建築物、地形などはエージェント、エドモンドの視認範囲外で常に更新されていることが判明しています。現在、SCP-856-JP 内に侵入する方法は判明しておらず、エージェント、エドモンドの消失地点の捜索を決行しましたが、侵入及び消失につながる手がかりを発見することはできませんでした。また、SCP-856-JP 内部では一部現代の技術では建築することが不可能であると思われる建築物などの存在も確認されており、
SCP-856、JP 内部と我々の生活している世界ではいくつかの相違点が存在するものと予想されています。現在、建造物以外の相違点は発見されていません。また、SCP-856、JP 内部では太陽の動きが一切観察されないという特徴を有しており、そのため、エージェント、エドモンドが SCP-856、JP 内に侵入してからおよそ、時間以上経過した今でも、気温およそ24度、時刻東京の午後7時台、月東京の5月中旬の状態の太陽の位置を維持していることが判明しています。また、SCP-856、JP 内では、移動距離に関係なく常に太陽を観察することが可能であり、いかなる地方、国、山岳部に移動した場合も前述した月と時間の気温と太陽の位置を維持しているという現象が確認されています。高山地帯においても、積雪は確認されていますが、前述した気温を維持しています。天候の変化は確認されていません。過去にエージェント、エドモンドには SCP-856、JP 内部の調査と侵入方法及び脱出方法の特定任務が割り当てられ、SCP-856、JP 内部の状況やデータの収集はエージェント、エドモンドの所持する携帯電話からの連絡を利用して行っていました。なお、これらの連絡はエージェント、ベルナドットの携帯電話でのみ受信が可能であり、なおかつ、エージェント、ベルナドットが応答した時のみ通話、録音が可能になるという現象が確認され、これらの原理などについても調査が行われていました。こちらからの通信、及びエージェント、ベルナドット以外の応答は遮断されます。現在、エージェント、エドモンドからの通信は断絶しており、財団の記録上死亡したことが決定しています。今後、SCP-856、JP に関する研究と調査活動は継続されますが、一部制限がかかります。制限に関する内容はプロトコル856、JP、ワールドを参照してください。また、新たなエージェントが SCP-856、JP の担当に割り当てられた場合、担当研究者は制限に関する資料を該当するエージェントに配布してください。以下はエージェント、エドモンドからの報告の抜粋です。すべての資料を閲覧する場合は寮の博士の許可を得た上でサイト、76資料室に報告してください。なお、抜粋された報告書の内容は、主に SCP-856、JP 内で新たな発見がなされた報告、及び最終報告を記載しています。エージェント、エドモンドの報告記録の抜粋。エージェント、エドモンドの報告記録1。録音開始。20、年3月日。天候、状況機動部隊による第10回目の捜索活動中。こちらエージェント、エドモンド。聞こえる？雨音が混じる。こちらエージェント、ベルナドット。おい、エド、お前今どこにいる？いやー、どこと言われても、皆目見当がつかなくて、小さな笑い声。笑い事じゃねえだろ。とにかく、今いる場所の特徴を言え、すぐに捜索隊に連絡して。いや、多分それは無理な。え？なんでだよ。しばらくの間沈黙。おい、どうしたんだよ、黙りこくって。いや、実を言うと、この期間、僕はあのオブジェクトを捕獲した場所からほとんど動いていないんだ。多少、山下の町の方へは降りて行ったりはしたけど、あれから誰とも会わなくて。それに、いろいろ試したんだけど、どこの電話を使っても無線を使っても、誰とも通信ができないんだ。やっとこの携帯で君の携帯とを繋げられるってことが分かったところなんだよ。動いてないって、いや、そもそも通信できないって、なんで。いやー、本当に動いていないんだよ。君がこの前、任務のために罠を仕掛けた場所に今立っているんだけど、誰にも会わないんだ。君の言っている捜索隊の人たちにも、町の住人にも、何を言ってるのかさっぱりだろうけど、本当に、人っ子一人いないんだ。民家の中を探索してみたけど、おそらく既存の家具が置かれているだけで、生活の痕跡もない。人間なんて、この期間に慣れ一人として会っていないんだよ。沈黙、そんなバカな話あるかよ。そんなの。それに、
もう一つ不可解なことがある。もう一つ？うん。ずっと夕焼けなんだ。ずっと。沈黙、ずっと？僕の今所持している腕時計の時間が正しければ、そう、僕がそっちからいなくなってからずっとだね。うん。間違いない。大体の時間で10日は経っていることになるのかな？あいにく日付まではわからなくて。途中で見つけた公園の時計も、僕が失踪したであろう時間で止まっているし、雑貨屋の中で見つけたカレンダーも、僕が失踪したであろう日付から白紙だったし。それって、うん。普通にありえないことな。つまり、そういうことだろうね。とにかく、こうなった以上、君は僕との会話の記録を本部に提出して、それから新たな SCP オブジェクトの申請を行ってくれ。多分、僕は相当な期間こっちにいなくちゃいけなくなると思うから。あと、連絡はどういうわけか君の携帯としかできないみたいだから、おそらく定期報告の義務が僕と君、もしくは担当の研究員に課せられると思う。だから、そこのところは担当になった博士たちと相談した上で。沈黙。ん？ねえ、ベル、聞こえてる？電波が悪いのかな？なんて、そもそも繋がること自体が奇跡みたいなもんか。笑い声。なんて、え？なんて、すすり泣く、なんて、そんなに落ち着いていられるんだよ。なんて、そんな状況でいつも俺と話すみたいな会話ができんだよ。え、いや、そう言われても。お前はいつもそうだよ。どんな時でも澄ました態度で嫌がって、たまには人間らしく、怖がったりだとか、動揺したりだとか、なんでもいいから。生身の人間らしい行動をとってみやがれ、そんな、息が詰まる、そんな、報告義務だとか、オブジェクトの申請だとか、そんな義務的なことじゃなくてよ、もっと、もっと他に言うことがよ、俺が、沈黙、俺がこの10日の間、どんな気持ちでいたかわかってんのか？大事な相棒が、いきなり目の前で消えて、探しても、探しても探してどこにもいなくて。それで、やっと連絡がついたと思ったらこれかよ。ふざけんな、何冷静になって行動してんだよ。何仕事の話なんかしてんだよ。何もう諦めたみたいなこと言ってんだよ。なんて、すすり泣く、なんて。エージェント、ベルナゴット。なんて、どうして。エージェント、ベルナゴット。お互い無言になる。新たなオブジェクトを発見した以上、我々には災難の職員として、この現象と実態を明確に調査し、本部に報告する義務がある。そして、それは私がこのような状態に陥ってしまった時から、いや、我々が災難職員として就任した時から常に発生している。このような状況に置かれた時だからこそ、我々はより一層冷静に行動しなければならない。何よりも優先すべきは、10日ぶりの再会を喜び合うことでもなく、元の世界に帰れなくなってしまったことをお互いに嘆くことでもなく、このオブジェクトを収容するために尽力することが、これは我々の、災難の職員としての我々に課せられてた責任だ。今、この場で、この状況で、災難の職員にあるまじき言動は言語道断。そのような失言、するべきではない。沈黙。返事をしろ、エージェント、ベルナゴット。ああ。沈黙、ああ、わかっているよ。エージェント、エドモンド。今のはさすがに失言だった。すまん。でも、沈黙。沈黙、わかってくれたならいい。沈黙、とりあえず、報告はしておいてくれ。そろそろ携帯の充電が切れそうなんだ。電気は通ってるみたいだから、今後も通話はできると思う。それじゃ。録音終了。エージェント、エドモンドの報告記録24。録音開始。20、年5月1日。場所サイト、86。もしもし、こちら通信担当のエージェント、ベルナドット。こちら、SCP-856、JP 内部調査担当のエージェント、エドモンド。よかった通じた。どうやら僕の失踪地点の距離と携帯の電波の関係は度外視されているみたいだね。これも調査記録として残しておいてよ。ああ、だが、死後は控えろ。
この通信はあくまで報告書作成のための記録だ。通信が遅れていたみたいだったが、何か問題でもあったのか。それと今言った失踪地点との距離についても報告しろ。あ、うん、ごめん。いや、それといった問題はない。気温も、時間帯も、太陽の位置も、前回報告した時の状態を維持し続けている。今回通信が遅れた理由は他にある。今、中国にいるんだ。まあ、こっちの世界の方のだけど。中国？少し、この世界の規模について調べてみようと思ってね。一応、僕の失踪地点と酷似した場所はくまなく調べてみたんだけど、そこ以外の場所もどうやら再現、って言っていいのかわからないけど、存在しているとかあったから。だから、それが一体どこまでになるのかが気になって、案の定、海外まで行くことができたよ。でも、どうやって？港に置いてあった漁船を借りたんだ。まるで新品みたいだったよ。誰にも使われた形跡はなかった。おそらく、停船されていた場所は、そっちの世界の場所と同じなんじゃないかな。多分、近々こっち側とそっちの類似点を調べていく必要がありそうな。わかった。報告書にまとめておく。ため息、それにしても、お前はいつも無茶ばかり。咳払い、いや、なんでもない。それで、その他に何か発見はあったか？定期報告でも言った通り、こちらにあるものや建物、その中にある家具や道具、それらに経年劣化の痕跡は一切見られない。本当に新品同然な。傷一つ見当たらない。誰にも使われたことがないくらいに。途中、乗り捨ててあるように駐車されている車もあるんだけど、ガソリンも満タンで、走行距離もゼロのままだった。それに、僕がこうやってそっちに連絡できていることからもわかるように、電気系統もしっかりと機能しているみたいな。発電所などは調べたのか？もちろん。県から出て、その途中にあったダムに侵入してみた。結果は？不思議なことに、一切機能していなかった。人がいた形跡も見当たらないし、設備も最近できたものみたい綺麗だった。まあ、誰もいないみたいだった分、埃みたいなのは積もっていたけどね。けど、にもかかわらず、そのダムから、KM 離れた変電施設には電気が通っていることが確認できた。この現象の境界も調べようかとも思ったけど、詳しく確認するための機材が今のところ入手できていないから、今後の課題になるだろう。わかった。鉛筆で何かを書く音。それと、エージェント、エドモンド。ん？何？今までこの現象についての報告で、建造物、知的生命体の有無についての報告を主に行ってきたが、食い物はどうしてるんだ？食い物？ああ、担当の博士からの要望でそっちの食物、もしくは食品の有無についても報告してほしいと言われた。今後、そちら側に侵入することができた場合を考慮して、調査団を派遣する際になるべく多様な情報が必要だとのことだ。それで、どうなんだ？沈黙。おい、どうした？そっちにあるのか？まあ、あるにしても誰もいない店の中とかだろうから、別に店から盗んでるわけじゃないんだし。減らないんだ。沈黙、は？ここ数ヶ月、一切空腹という感覚を味わっていない。もちろん、こっち側には食べ物なんてない。スーパーの中も、デパートの食品売り場にも、何もない。なぜか、調理施設とか器具はそのまんま置いてあるんだけど、食べ物と言えるものなんて一つも、畑だろう場所はあるけど、何も植えられていない。山菜も探してみた。ダメだったけど。でも、減らないんだ。一日自由歩き回っても、多少の疲労感はあるものの、減らないんだ。沈黙、それは、そっちの世界の影響か？わからない。でも、僕は今そんなものを摂取しなくてもこうやって生命活動を維持し続けることができていることは確かなよ。沈黙、そうか。それとさ、そう思うと、最近こういった仮説が浮かんでくるんだ。仮説？うん。僕、いや僕という存在は、もうとっくの昔に終わっているんじゃないかってね。沈黙、終わっている？うん。そもそも、今、僕がいるこの世界というものが本当に存在しているのかすら、
こうしていると怪しくなってくるよね。この携帯を通じて、唯一君と交信することができて、でも、もしかすると僕という存在はあの時からすでに消滅していて、この君の携帯というものを通じて僕という存在をトレースした音声のみが流れてくる、そういった類のオブジェクトなのかもしれないし、もしかしたらこっちは死後の世界なのかもしれない。まあ、死後の世界なんて証明できるわけもないから、災難の職員としてはあまり言うべきことじゃないのかもしれないけど、どちらにしろ、僕という存在は完全に消えているということで共通している。まあ、この考え自体が正しいのかどうかなんて、今の僕にも君にも確かめることなんてできないんだけど、それも一つの可能性としてあるんだよ。もしかしたら、君の携帯自体が何かしらの影響を受けていて、ただこういった音を発しているっていう。やめろよ。え？そんな、話、するんじゃねえよ。沈黙、そんな、くだらねえこと考えてる暇あったら、とっととこっちに戻ってくる方法を見つけろ。沈黙、じゃねえと、俺が先にその方法を見つけて、直接お前の顔面を殴りに行ってやる。だから。だから、そんなこともう二度と言うなって。しばらくの沈黙。わかったよ。もう言わない。約束する。絶対にここから帰ってくる。笑い声、死後は慎めって、君が言ったのにね。これじゃあ、お偉いさんに怒られるね。ああ。やっぱり君は熱いなあ。この職場じゃ確実に行くよ。だから、お前といつも一緒に、何年もやってきたんだろうが。お互い、浮いたもの同士なもんね。そろそろ、新しい拠点を見つけなきゃ。落ち着いたらまた連絡する。じゃあ。録音終了。エージェント、エドモンドの報告記録112。録音開始。20、年11月日。場所サイト、76、第4会議室。もしもし、メル、すぐに知らせようと思ってたんだけど、安定して携帯を充電できる場所がなかなか見つからなくて、でもすごいものを見つけたんだ。沈黙。ん？どうしたの？メル。沈黙、エージェント、エドモンド。今から SCP-856、JP に関する活動内容の報告を行う。いいか？え、うん。別に問題ないよ。エージェント、エドモンド。オーフライブの決定により、本日付でエージェント、エドモンドの救出作戦に関する計画の凍結準備、そして、SCP-856、JP 内への侵入方法の調査活動に関する予算削減が決定した。侵入経路の捜索を担当していた機動部隊はすべて撤退。担当エージェントを3名のみ指定し、今後彼らが調査を行う。SCP-856、JP の記録は担当研究者によって保管され、SCP-856、JP によるさらなる影響が見られない限り、この状態を現在の収容状態として維持する。そのため、エージェント、エドモンドを SCP-856、JP と同様のオブジェクトとして認識し、収容すること、以上だ。沈黙、そうか。凍結準備といっても、本部はほぼ全ての作業と人員の配置を取りやめる。凍結準備というものは建前であって、ほぼ、完全にお前の救出作戦は取りやめになっているも同然だ。すまん。俺の力不足だ。クソったれ。よいよ。仕方がない。僕が消えてから、何年経ったっけ。言うな。考えたくもない。それに、これ以上話したって無駄だ。沈黙、報告を続行する。建造物以外での発見はあったか？沈黙、まあ、僕もそろそろなとは思っていたけどね。こんな、一エージェントに構っている時間なんて、災難からしたらただ時間を無駄にするだけだから。おい、だから、咳払い、エージェント、エドモンド、死後を慎め。これは SCP-856、JP の公式の報告内容として、僕らがこうしている間にも、世界中で僕らが収容しなければならない新たなオブジェクトが発見され続けているんだ。今、
一体どこにあるのか、どうやって入るのかもわからない場所なんかに金と労力を浪費するより、今、目の前にある確かなものを収容することの方が最優先事項だよ。多分、僕の任務は継続するんだろうけど、この世界の収容に関しては、もう災難の方も諦めてるのかな。沈黙、仕方ないよ。これも、災難のエージェントとしての務めさ。多分、そろそろ僕の家族にも、僕の死亡についての情報が流されてる頃じゃないかな。沈黙、エージェント、エドモンド。ごめん。やっぱり、君と話してると思わず。あ、ごめん。とにかく、今は報告を行ってくれ。あ、とうとう、こっちにしかないものを、つまり僕らの世界とこちら側の世界との相違点を見つけたんだ。わかった。とにかく、落ち着いて、丁寧に説明しろ。お前が興奮してたんじゃ、記憶として成り立たなくなる。一体どんな違いがあった？まあ、いや、どう表現すればいいのかわからない形をしてるんだけど、言ってしまえば何かしらの建造物だよ。でも、明らかに物理法則を無視している作りをしているのは確かな。撮影して、そちらにそのデータを送信しようとしたんだが、何か強い電磁波か電波障害みたいのが発生しているらしく、なかなかできない。かろうじてそっちに電話をすることだけはできたけど。しかし、これは大発見な。こっちに来て、初めて僕たちの世界との相違点を見つけられた。もしかしたら、この世界について。さらに何かわかるかもしれない。もう少しかかるかもしれないけど、これは大きな一歩だよ。あ、ちなみに、今いるところはアメリカのロサンゼルスで確か町の名前は、沈黙、ベル？沈黙、沈黙、心配いらないよ。僕は大丈夫だから。しばらくお互いに黙る。沈黙、続けてくれ。沈黙、現在の場所は、アメリカのロサンゼルス。町の名前は、な。建造物の特徴は、全体的に流線形を維持している。表面は白く、内裏石と似ているかもしれない。壁面表面への接触を試みた際、見た目とは裏腹に液体のような挙動をした。まあ、波だったりとか、腕を潜らせることができた。その際、建造物の崩壊などはなく、今現在のその形を維持している。高さはおよそ20メートル。目測だからどこまで正確かは判断しにくいけど、後日機材を揃えて詳細な記録を報告するよ。それと、さっきも言ったけど、明らかに重力を無視した立ち方をしてるのは確かなんだ。どうやって地面から接地面が離れずに立っているのか見当もつかない。大体の情報は以上かな。わかった。報告書にまとめる。了解。それじゃあ。なあ、エド。沈黙、すまん。録音終了。エージェント、エドモンドの報告記録1412。録音開始。20、年4月2日、場所サイト、76。今から、SCP-856、JP に関する定期報告を行う。こちら、担当のエージェント、ベルナドット。こちら、担当のエージェント、エドモンド。今いる場所は、地球上でのアフリカ大陸、ナイロビと同様の起点であると思われる。何か変化はあったか？いや、特にはないよ。気候も安定している。今がち的生命体、及び生物の発見には至っていない。そうか。その他に報告することはあるか？もう、すでに地球を一周しちゃったからね。もうこれと言って、伝えることと言っても、今後、こちら側に何かしらの変化がない限り、ないだろうね。沈黙、もう、何年も同じことをしてたら、適当にもなるさ。仕方ないよ。しばらくの間沈黙。これ以上報告内容がないのなら、これにて本日の報告を終了する。ご苦労だった。エージェント、エドモン。ねえ、ベル。沈黙、どうした？ちょっとね、思うことがあるんだ。沈黙、この世界、何かに似てる気がするんだよ。沈黙、似てる。こう、
あの夕焼けの世界をずっと眺めていると、なぜか、すごい懐かしい気分になるんだ。そうなのか。ねえ、ベル。沈黙、ベル。しばらくの間沈黙。もう、あまり、個人的な話はしない方がいい。沈黙、これ以上勝手に話し続ければ、監査の手が入って通信が終了させられる。それに、前、お前が言っていたように、この通信自体がオブジェクトなのではないかっていう風潮も広がり出した。下手をすると、この携帯電話自体を収容する羽目になるかもしれん。そんなことになったら、俺は、沈黙。小さい笑い声、財団の職員として、あるまじき言動だね。もし、そうなったらそうなったなよ。上の決定は絶対な。だから、もう。ベル、氏は、まだ書いてるのかい？沈黙、え？書いてるか、どうか、それだけ答えてくれ。沈黙、いや、全然。どうして？沈黙、どうしても何も。まだ、自分のキャラじゃないとか言ってるの？君の詩はあんなに素晴らしいのに。僕は好きだよ。あれは皆傑作揃いな。沈黙、ベル、あんなものかけたって、何もできやしない。沈黙、お前を、助けることも、何も。しばらくの沈黙。雨音が混じる。あ、雨が。何？沈黙、そうか。おい、どうしたエド、いや、エージェント、エドモンド、何が起きているのか報告しろ。だから、ここはいつもそうなんだね。おい、何が起きてる？だから、僕らは通じ合えたんだ。お前、何言って？今、僕は確信したよ。この世界が、なんでこうも懐かしいのか。この世界が、なんであの日の夕焼けのままで止まっているのか。ノイズが混じる。おい、エージェント、エドモンド、それはどういうことだ？何がわかったって言うんだ？おい、エージェント、エドモンド、エド。やっぱり、僕は、消えてしまっていたのかな。ねえ、ベル、また、あの詩を書いてよ。僕、楽しみにしてるんだか。通信が断絶する。おい、おい、エド、おい、返事をしろ、おい、おい。録音終了。追記1、20、年8月8日、エージェント、ベルナドットの申請により、再度エージェント、エドモンドの失踪した地点を捜索した結果、エージェント、エドモンドのものと思われるバックパックが発見されました。遺留品の状態は極めて悪く、およそ、年以上経過していると思われます。現在、発見された遺留品はサイト、76の保管用ロッカー内にて管理されています。追記に、エージェント、ベルナドットの個人で所有し、執筆していた詩集の中に、エージェント、ベルナドットとは異なる筆跡の文章が発見されました。調査の結果、エージェント、エドモンドの筆跡と一致。また、過去にエージェント、エドモンドが報告した SCP-856-JP 内の様子とエージェント、ベルナドットの詩集の内容にいくつか類似する点が見られることが発覚し、現在、エージェント、ベルナドットの詩集を保管し調査を行っています。これらの事象に伴い、エージェント、ベルナドットには尋問、精密検査、詩集の編集を行わせるなどの実験を行いましたが、異常性は認められませんでした。現在、エージェント、ベルナドットの身柄はサイト、の通常隔離室にて拘束されています。追加されていた文章。僕らはいつも一緒だった。そして、僕は君の紡ぎ出すあの言葉の世界が大好きだった。君も生み出した、君も見ていた世界が、僕にはまるで大きな水晶を通して見た時のように、七色に輝いていた。君は、自分のこの感性を自分で笑っていた。男のくせに、こんなものばっかしがいてるなんて笑われてもしょうがない、と。だけど、僕はそうは思わない。だって、君もこの世界はこんなにも美しいんだから。だから、
これからもこの世界を紡いでいってほしい。これは、君の世界な。僕は、君と共にずっと生きていくよ。僕はいつも、いつだって、君のそばにいるよ。